がね。マダイもまあまあ大きなってるから塩焼きにちょうどええかなと思ってちっちゃいやつ。あ、ちっちゃいもんね。うん。鯛めしとかちょうどいいでしょこれぐらいやったら。あんまり大きいのは欲しいよね。ね。うわどうしたよ。
様か。じゃないでしょう。
いけます？美味しそうやったから体はうん体は美味しそう
でしょうね、50ちょっとあるかなって感じ。どこがグレー？あ、そうなんですか。血の逃がす。逃がします。まだ一匹おるから。いいでしょう、カワハギ大きいでしょう。